皆様こんにちは、りんです。皆様、今困っている現実をどうにかしたいなと思っていて、書き出しをしたりとか、美濃開花の学びを深めたりとか、他の講座をですね、頑張ってみたりとか、いろいろ取り組んでいらっしゃると思うんですけれども、一番ですね、現実を変える方法っていうのは、現実に一喜一憂せずに、自分の心に集中するっていうことなんですよね。現実に右往左往しちゃう、動揺しちゃう自分がいるときには、一旦自分の心に戻って集中してみます。今どんなことを感じているんだろうっていうことを考えてあげる。そして焦らずに落ち着いてみる。そうすることで次の現実が変わっていきますので、ぜひ試してみてください。それでは